あ、怒ってる怒ってる怒ってる。どうも皆さんこんにちは、さとみです。今回もあつ森で遊んでいこうと思います。で、今回なんですけども、我が童貞島、最近ね、一旦土地を更地に戻して一から島建設の方をやってるんですけども、それを置いといて、住民源泉がね、ついに終了したということで、童貞島に住んでる住人を紹介していこうと思います。言うて、ちょっとこの子をどうしようかなって思うキャラはまあいるっちゃいるんだけど、まあそれはそれでおいおい紹介していこうかなと。で、気になる童貞島スタメンラインナップはこちら、じゃん、マップ。まずですね、ジャック人気ですね。やっぱり本当はジャックはなんかそんなに勧誘するつもりはなかったんだけど、偶然ガチャしてる最中に出会ってしまって勧誘しました。はい、次、アップル。アップルがまあ強いて言えば変えたいなっていうキャラ。アップルをね、まあもうちょっとこう、なんだろう、例えばこうラムネとかちょっと可愛らしい系に変えたいなっていう。なんか可愛いんだよね、アップル。確かにハムスターの中で一番好きっちゃ好きなんだけど、雪見小熊だっけ、可愛いんだけどね、なんかちょっと違う可愛さだったんだよ。話してみてと違ったで、次、ビンタ。半目の猫可愛い、まあ言わずもがなビンタちゃんでございます。で、新キャラクターみんな大好き、ミスズ。ミスズはね、もうなんか絶対にこいつだけは島に連れてこようって誓ってて、相当嫌だよね、住人がほぼ男っていう。てか6人男だしね。ちょっと童貞島に連れてくるのはやばいかなと思ったんだけど、もうこいつはもう可愛すぎたから速攻で回収しました。はいで、レベカちゃん可愛いよね、リス。島に連れてきた時になんかちょっと目の紫色の化粧っぽいの濃いかなとか思ったんだけど、なんかそれがね結構可愛いなって思って勧誘しました、逆にね。で、ジュン君もう可愛いよね。俺ジュン君最初女の子だと思ってたんだけど、いざこう誘って島に連れてきたら男で、ちょっと萎えた。いやお前ついてんのかいみたいなね。まあでも今は男でよかったなっていう、男キャラであるがゆえの魅力みたいなのが話すとね、すごい出てるんだよね。で、これまた新キャラです、モニカ。姉御肌、モニカ可愛いんだよね。本当は前までシベリアがいたんだけど、まあモニカいるし、ちょっとどっちか、あの吹き出しマークついた方を逃がそうと思ったら、シベリアが最初についてから逃がした。で、クリスチーヌね。この兄弟は安定だよね、フランスはクリスチーヌで、クリスチーヌフランスはのなんか隣同士の家とかもそのうち作ろうと思ってるんだけど、まだ作ってない。で、チャチャマル、みんな大好きチャチャマルでございますよ。まあ以上のメンツが童貞と、フルメンバー、フルメンツということで、最初の頃に比べて、てかもう面影ないのよ、最初の面影が全くない。てか初期面一人もいないしな、なんなら初期面一人もいなくなったからな。ちなみに住民の中で一番気に入ってるのは、なんかいや、ちょ、担当があんねそれぞれ。まあクールじゃん、まあ可愛いじゃん、半目じゃん、もうめでる対象じゃん。なんか隣の家に住むお姉さんじゃん、ちょっと年下系の頭いい弟じゃん、どっかからなんかもう海外に留学してるお姉ちゃんじゃん、もうこいつはなんかクラスにいるちょっと病んでそうな女の子じゃん、こいつはまあ SNS 担当ギャグ要員じゃん。で、フランソワは、まあなんかちょっと頼んだら、やらせてくれそうな女の子ポジションじゃん。っていうね、ちゃんとね、ポジションがあるんですよ。しっかりと。我が童貞島の住人は。で、一番好きなのはやっぱミスズかな。自分の家の隣にね、ちゃんとミスズの家を置いたから、あ、待って、今家に。いないー。お出かけしてる。探しに行こう。斧持って、ミスズちょっと追い回しに行くわ。ミスズマジでか、ね、あんま完成しないんだね、島がね。こうやって、ジャックが、なんか釣ってんな、あれ。してる、釣ってる住人の邪魔するとさ、なんか、すごい嫌がるんだよね。てか、バカ切れるよ。マジバカ切れるよ、ほんとに。こうやって、邪魔しまくんだよね。あ、怒ってる。ほら、ほら。おやおや、君ってやつは手のつけられないジャジャウマ娘だね、キリ。で、しばらく喋ったらずっと怒られるんだよ、もうこれ。僕に何か用かい？あれ？怒られなかった。おーん、僕の釣り竿をよく見るとジャックって掘ってあるんだよ。釣りの成果には全く関係ないけどね、キリ。なんか、初期面のゴメスってやつに、お今と同じいたずらしたら、マジでキレられて。あ、ここちなみに海辺ゾーンです。貝殻、かわいい、ちょっとリッチな海辺。まだ完成してないんだよね、ここ。とりあえず住宅地は作ったんだけど、ちょっと探しに行こうか。
まあ、この辺をねちょっとブロックで区切ってで右上に温泉作って左下に博物館建設中。お、なんか一緒に座れてそうな感じで今ね。スイッて、あらかわいい、あーかわいい、あーかわいい、いいじゃんいい絵なってるよ、嬉しそうにしてるよ。何してんの左上、その直立しないで君、直立しないで君。こんにちは、話しに来たよ。この時間帯はなんだかのんびりしててちょっと眠たくなってくるわね。かわいい、じゃその服なんとかしたいな。俺住民にプレゼント一回もしたことないんだけど、そろそろちょっとしてあげたくなってきたよ本当に。でここが空港と、広場をつなぐところなんだけど、なんかねこだわりというか俺の島本当にダメな島で、っていうのも空港出てまっすぐ直線に通路つなげないんだよね。ほらここにぶつかっちゃうの。かといって正面に入り口が来るわけじゃないし、案内所のここの直線上にね、本当に外れ島で、だからどうしようかなって悩んだ末に駅を敷くことによってちょっと軸をずらしたっていう、もう苦渋の選択。まあでも今はこれ良かったなと思うんだけど。でここが今建設中の博物館エリア、こうやって進んでこの辺に博物館バーンって建てて、まあこの辺キラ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 ってさせようかなと思ってるんだけど、まあその動画はねちょっと後日上がるんで楽しみにしててください。でまあここに階段を置いて、まあ登れるようにして、まあより間近で化石たち見れますよみたいな空間にもしようかなと。あと墓も作りたいんだよな。右下に墓地作って、あと鉱石場、採掘場もいつかどっかに作りたいね。とか、まあ作りたいものはいろいろとあるんだけど、まあ、広場とかもちょっと作ってないから作ろうかなと思って。いや、そんな話じゃなくて、俺、ミスズがどこにいるかっていう話なんだよ。ミスズに話さないと。1日1回ミスズチャレンジ。あ、モニカ。モニカも可愛いんだよね。ちょっと喋ってみようか。結構久しぶりだな、喋ったの。ほら、はい、元気。やは、なんかね、ちょっと世話好きなギャルみたいな感じの見た目してる。張り切ってお散歩してたからお腹が空いてきちゃったな。あとでハヤシライスでも食べよう。あは、かわいいよねモニカね。あ、マジで俺さ住民にプレゼントあげたことないからさ、ちょあげてみたいな。服とかあげるとあれなんでしょう、着てくれるんだよねそれね。いいよね。てかマジでミスズいね。え、出かけた、どっか行った、もしかして。てか今さ俺の島これ建設途中っていうこともあってさ、橋がかかってないからこうやって人工の橋使ってるっていうちょっとね、なんていうかダサいよねこれ。島クリエイターを使います。でここに斜めの橋を架けようと思ってて、この右上行ったやつと温泉ゾーンにしようかなと。でちょっとおしゃんに斜めの橋を架けようかなと思って、よいしょったんで、ここに斜めの橋を架けます。足りるかな面積。ほい。なんかさ住民たちがこの前さ広場に本当に全員集合しててめっちゃ可愛かったんだよね。こんなことあるんだみたいな、みんないたの本当にっていう。まあいいよね。あんまりさ今までさ初期面しかいなかったからさ、そういう住民に興味ってか、なんだったら俺の初期面に話しかけたこと多分2回ぐらいしかないんだけど、でも自分の好きなこのメンツを揃えたら、なんかこのゲーム急に楽しく感じてきて、あ、なんか動物の森の楽しみ方俺知らなかったなって気づいちゃったんだよね。自分の好きな住民を呼んできて、その子たちをいい暮らしをさせてあげる、なんだったら自分がその暮らしを一緒にするっていう、そういうね目的があるゲームなんだなって俺は気づいてしまったんだよね。だから今一生懸命島作ってる。一から島の半分ぐらい開発してたのにもかかわらず、もう最初からですよ。よいしょ。ことの発端はね、誰だろう、誰かに偶然キャンプで出会ったんだよな。誰だっけな最初に来た人っていうので、あ、ちょっとこれ厳選しようかなっていうやる気ついちゃったんだよね。あ、可愛いじゃんと思って。誰だっけな。まあそんな今夜があってね、まあいろいろとやってきたんだけど、ツンドラっていうね、あのピンク色の狼に最初離島で出会って、あ、こいつめっちゃ可愛いって言って、あ、もう絶対連れて帰るって連れて帰って、うわいいな、こんな可愛いやつ、こいつ俺の島で一番可愛いよって言ってたのにもいなくなったっていうね。あれ、いけない。お、なんで
こういうこと？なんか1マス違う気がするけど、まあいいや、うん、まあいいやつ。橋を架ける場所を決めた。でお金払おう。おい、募金。よし、これで明日柵が橋ができてんな。てかミスズだよ、ミスズ。肝心なのはいないんだけど、ミスズマジでどっか行ったわ。ちょっと待って、ちょっと待って、みんな、やばい、ミスズなんかよりも大変なことになってる。ジュンが俺の島から出ようとしてる。この童貞を出ようと思ってるんだ。いや、童貞って言うな、童貞卒業するみたいになっちゃうから。それ行かないでって。危ねえ、やぶねえ、これ怖いな。これもし通信とかしてたらさ、今誰かに取ってかれた可能性あるってことでしょ。いや怖すぎる。はーい、というわけで、今回童貞島に住んでいる、住民紹介でした。まあさっきも言った通りね、まあ島を一回さら地に戻しちゃったからこんなもんなんだけど、右上気になるな、あの橋。あの橋めっちゃ気になるかな。まあいいか、気にならなくなるもんかな、まあ、知らんけどさ。住民含め、まあ今後ともね、いろんなエリアを作っていくので動画の方楽しみにしててください。というわけで、童貞島に住む住民紹介でした。ありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後まで見てくれてありがとう。動画投稿の他にも生放送とかやってます。通知をね、入れていただくと生放送の通知が来るようになるので、ぜひチャンネル登録と通知していってくれよな。あとね、ツイッターとかもやってるんでね、ぜひツイッターの方でも仲良くしてください。じゃ、また次回の動画で。じゃあなー。